5時半になりました。この時間のニュース、丸井しおりさんです。はい、ラジオセンターに今朝入っている主なニュースです。7月の東京都議会議員選挙にも影響を与えることが予想される東京千代田区長選挙は昨日投票が行われました。無所属の現職で東京都の小池知事の支援を受けた石川雅美氏が自民党が推薦する新人などに大差をつけて圧勝し5回目の当選を果たしました。アメリカで7カ国の人の入国を一時的に禁止する大統領令の即時停止を命じた仮処分について連邦控訴裁判所は直ちに効力を停止するよう求めたトランプ政権の申し立てを退けました。これに対してペンス副大統領は間違った決定だと述べた上で法廷で争う考えを強調しました。文部科学省が組織的に職員の天下りを斡旋していた問題について政府の再就職等監視委員会が先にまとめた調査結果の全容が判明しました。それによりますと複数の人事課長経験者が仲介役の OB の存在を認識した上で OB による再就職の斡旋に関与したと認めています。沖縄のアメリカ軍普天間基地の名護市辺野古への移設に向けて沖縄防衛局は今日にも海上での埋め立て工事に着手します。移設に向けた工事が本格化することに沖縄県側の反発がさらに強まることが予想されます。昨夜大分県別府市の住宅が密集する一角で火事があり合わせて7棟が焼けたほか高齢の男性2人が軽いけがをするなどして病院で手当てを受けました。警察によりますと焼けた家屋に住む3人と連絡が取れていないということで火事に巻き込まれた可能性もあるとみて安否の確認を急いでいます。スキージャンプ女子のワールドカップが5日オーストリアで行われ日本のエース高梨沙羅選手が優勝しワールドカップの通算勝利数を52に伸ばしました。高梨選手はワールドカップ3連勝で今シーズン8勝目です。 NHK の最新ニュースはインターネットラジオラジルラジルでもお聞きいただけます。全国8つの放送エリアを選んで気になる地域のニュースもチェックできます。この時間の主なニュースをお伝えしました。気象情報です。伊藤美希さんです。はい、暦の春立春をピークに一旦暖か穏やかになった日本列島ですが今週はまた寒気がやってきます。今週の寒気の特徴は2段階に流れ込むことです。第1段が今日から明日で最も強まるのが東日本上空です。次が金土日で最も強まるのは西日本から沖縄です。センター試験の頃にやってきた寒気と同じくらいの強さが予想されています。今朝はまだ広い範囲で気温が高めですが今日が今週で一番暖かな朝、この先の寒さや雪に注意備えが必要です。では今日の全国のお天気、西からお伝えします。沖縄は曇り、昼過ぎから晴れ。奄美は晴れ時々曇り。九州は晴れ。山陽と四国は曇り時々晴れ。山陰と近畿北部は雨や山沿いでは雪が断続的に降り、落雷や突風にも注意が必要です。近畿の中部と南部は曇り時々晴れ。昼過ぎからにわか雨やにわか雪、雷の鳴ることもあるでしょう。東海は曇り時々晴れ、昼過ぎまで所により雨。関東甲信地方は晴れ時々曇り、所により朝のうちまで雨。東海から関東の北部山沿いでは雪が断続的に降るでしょう。北陸、新潟、東北の日本海側は明日にかけて雨や雪。今日は沿岸部では雨が主体ですが、明日は雪になりそうです。東北の太平洋側も広く雨や内陸部では雪。北海道は今日は日本海側よりも太平洋側やオホーツク海側の方が雪が降りやすいでしょう。湿った雪が横殴りに吹きつけるところもありそうです。
予想最高気温は那覇が20度、鹿児島と高知が14度、福岡11度、広島、大阪、名古屋は10度、松江が9度、金沢6度、新潟7度、長野が3度、東京14度、仙台11度、秋田は7度、札幌2度、釧路は氷点下1度で、日本海側は今が一番気温が高く、太平洋側も昼過ぎからは寒くなってきそうです。明日の暑さは風も強く寒いでしょう。気象情報でした。時刻は5時35分を回っています。音楽です。ザ・ドリフターズの歌で、いい湯だな、ジバノンノック。